レゴジュラシックワールド続けてやっていきましょう。前回はですね、前回前々回とですね、ちょっと音量が小さくなっていたみたいなんですよね、マイクのね、設定がいつの間にか変わっていたというか変えちゃったのかわかんないですけど、ちょっと聞き取りづらかったのかなと思いますが、本当にすいません。後からね、開けたりとかした方がいいんでしょうけど、それをやるとね、それもそれでノイズも大きくなるっていうね、なんか難しいとこですよね。難しいっていうのはなんか解決すると思ってないって感じですけど、これはこれ誰が、まあいける、あ、こうか、なんでもありかよ。すごいな、もうなんでも割れんだもんな。よし、開けてくれ。そこだ、いいぞ。手動で開くのは開くんだろうけど、そんな簡単に開けちゃっていいのかなっていうのはあるよね。よし、で何が起こる、え、小型の動物を餌にしている。ヘリコプターの上のやつ何なんだろう。まあ、プロペラなんだろうけどさ、なんかお盆みたいになってるよね。バイオニクス、バイオニクス、ニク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 バウエン。おお、ラプちゃん食べてるよ。あ、髪が、あんだけ強ければなんとかなりそうだね。髪型うんこみたいな。よし、行くぞ。お、人参、人参じゃねえ、シャベルか、あれ。よし、行け。あ、ごめんごめんごめん、これこっち側には行けないのか。あ、でもこれ組み立てられそう。お、いいね。あ、俺じゃないな、これ。よし、いいね。ん？フック、フックか、これか。フックどっかにあんのかな、探そうか。よし、いったね。どうだ、ん、フンか、飛び込め。お、なになに、なんかブーンと落としたけど、火力発、うわー、コンピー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 。暗いとこには行けないよね。マルコム博士が来ないと。なんとも、危ないでしょっと。よし、オッケー。お前も助けろよなあ、プルプルしてないでさ。よし、はい、つけて、まるで、引っ張って引っ張って、車大活躍だよねこれ。よし、行くぞ。あれ、あ、そう、これでやるんだ。はい、蹴るな。もうちょっとやりようあんだろう。博士にチェンジ。よし、オッケー。暗いところはこの人じゃないといけないからね。臭い臭い臭い。よし、行くぞ。発煙筒さ、渡せば誰でも行けそうな気がするけどね。よし、オッケー、ははー、これに乗っていくわけじゃないんだ、この下を通るんだ、怖えな、ジャッキの下。
通っちゃダメだよ。行くぞみんな。あ、これは行け。これで寄ってくるだろう。来ないのかな。普通来るよね。なんだコンピー、コンピー言いすぎじゃない。これ組めるやつだ。違うか。ん？あ、これか。よし、オッケー。もう一回同じやつか。オッケー。充電完了かな。ちょっと待って、コインが消える、コインが消える。よし、拾って拾って。結構余裕あるな。もう消えるかなって思ったんだけど。ん、よし行くぞ。おお、これ踏まれてもなんとかなるんだったらもうみんな余裕あるよね。なんとかなるよ。ここで暮らせるぐらいの力はあるよね。ん？これどれにつなぐんだ？おう、ここか。あ、ガソリンか。そんな硬くないだろう。めっちゃ空気まで入り込んでない？これ大丈夫？よし。動かさせて。乗り込んで。結構、はいはい、こちら、こちら。ああ、ミラーがえらいことしてんな。早く逃げて、早く逃げて、急いで。何が？中だ、どこでもいい。あ、ここじゃね。じゃあオッケーオッケー、入ろう。プルプルしてんな相変わらず。やべえやべえ。それで、ちょっと待って。鍵がないわって言われてもな。違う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 、なんでそっちを殴ろうとするの。こっちだよ。これか、これじゃない。どこだ、どこにある鍵。あいつが持ってんな。とりあえずセーブさせてくれ。続けよう。ついていくわ。危ない。カメラ？カメラ担当いないんだけど。あ、持ってんじゃん。え、お前なんで動いてんの。怖えよ、それが一番怖いわ。死者の冒涜だよ。よし、鍵開けんぞ。そんな回す。おい、大声、大声って。ぶち破れ。最後のガラスを。なんだっけこれ、あれか、ダークアンサンブラックのオープニングか。すごいな、マリオぐらいしかできないんじゃないかなこれ最近。これか、おらよ。よし、これどこっからどこに埋めんの。こっちか。これ持っといて、チェンジ。いけ、急げ急げ。おらよ。なあ、みんな強いもんな。両足蹴りで何度かなるって。ん、組み立って、はしごか。これどうすんの。はあ、こうか。いけ、うい、組み立てろ。ん、
これは何を組み立ってんの？ん？これでいいの？これ閉まった？あ、これであれか。あれ？違う？こっち行けないもんね。これ行ける？あ、行ける行ける。意外といける。よし、オッケー。危ないなぁ。チェンジ。写真撮って。いい顔してね。ビヨった今のうちに。行け。お、お、落ちちゃった。落ちちゃった。お前まで降りなくていい。あれ？登れねえ。あれ？登れなくなったんだけど。あれ？あ、ここか。棒の方に登ろうとしてたね。よし。ゴー。あ、ここ行けんじゃん。飛ばなくていいんだ。これ、来そうだな、恐竜な。俺なら出すよ。出なかったね。こっから出んのか。よし、組み立って。ここに何つくんだろう。何これ。あ、ジャンプ台か。よし。おお。ひとかみされて何度もなるんだったらさ。何でもありだよ。よし、いいぞ。大車輪できる人ってどれぐらいいるんだろうね、日本に。できない人なんだけど、私はね。まあもちろんですよねって感じなんですけど。早くおいで。早く来な。壁蹴りとかさ、できるんだったらサスケだよね。出れますよねって感じだよね。何これ、ゴンドラ？あ、これあれだ。上に乗って助かる的なやつだ。すごいざっくりした言い方になってる。語彙力の欠如って感じだね。おお。博士。博士じゃねえ、サラ。いい顔してね。合成みたいだな。よし、飛ぶぞ。おい。あ、こうか。よし、押して。上よ。上よ。今だ、登ってこい。あ、ダメみたいですね。ナイスシュート。お前もか。え？ああ、うんって可愛いの。おい、こっちだ。どっちだ。脱出か？それで本当にレギュラーじゃないの？違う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 。もやもさ、耳塞ぐってよっぽどだよね。手が焼ける。セーブさせてもらおう。この子何の部活やってんだっけ。そんな描写あああったかな。それで本当にレギュラーじゃん。なんかでも最初の会話でしてた覚えがないこともみたいな感じだね。土台か。土台っていうか踏み台っていうか。あー、やべ、もう来てんじゃん。あれ、最初見た時のヘリとだいぶ違うね。ヘリダメ。いくぞ。危ね。
よし、とりあえず突破。これは？これ無理か、直せない。壊すことしかできないのか。おお、こっちよこの野郎。おお、これが河原パワーだ。ラプトルもユウちゃんのことやってるね。よし、オッケー、登ってきていいぞみんな。これなんか作れるか、作れないか。よし、よしなんだろうか。あ、あ、これ、はいはい。この子が率先してすげえ解決してるけど、親なんもしねえなみたいな感じになってるね。え、危ない、全然上がんねえ。あ、上がった。ちょっと待って、あいつに変えたら全員来るだろう。よし、これいける？これ持ってないもんね。投擲持ってるっけ、サラ。無理だよね、投擲ないのか。これも無理だよね。そうだよね、その人いるもんね。よし、オッケー、脱出するぞ。他はどうし、生存者はまだいるはずだ。ヘリがもう一機来る。そっか、脱出してそれからあれがあるのか。これがね、すごいな。マトリョシカみたいになってんじゃん。マトリョシカじゃないな、あのティラノサウルスを連れて帰ったことがまた一波乱あるってことなんですよね。よし、これ取れば取るだけなんか損してる気がするな、時間。よし、オッケー。でも結構取り逃してるんだよね。ストーリー続行、スキップ。ん？乗るのは乗るでいいんだっけ。歯はないけどプテラノドンは肉食種だ。海や湖を低空飛行して魚を捕まえるんだ。カモみたいな、カモメみたいなことってことだよね。いいんじゃん。犬と恐竜禁止。ん？何やってんの。15年前のハモンド氏の夢。30分後、その大きな夢がついに実現します。今夜、ジュラシック・パーク・サンディエゴを公開し、大型アトラクションを。船が来ます。早すぎないか。信じられない。レポーターを助けてくれないか。ん？なんで？おい、ここから出してくれ。このネタをまとめたい。このスクープを逃したくない。ああ、スクープを諦めたら出してやろう。出てこい。うん、その調子だ。引っ張ってくれ。その調子だじゃないんだよ。お礼を言いなさい。狙われた。狙われた。ロムラ、これはピューリッツァ賞ものだ。ああ。諦めろよ、そういうの。よし、ほいほい。大丈夫か。大丈夫かな、人のやり方じゃなかったな。
これは無理か。なぜこうなったのかっていうのがね、まあ見えてくるんですよね。よし、糸を巻き巻き、糸を巻き巻きって感じだね。結構時間かかるんだよね、これ巻くの。よし、オッケー。全員船を降りろ。降りろ。クルーがいるかもしれない。よし、組み立てろ。行くぞ、向こうに。サラ何もしてねえな。びっくりだね。よし、上に向かう。よし、こっちか。これなんだろう、普通の箱？普通の箱か。よっしょ。よしよしよし。これ何？これなんだ？あ、これか。これはそっちなんだ。これいけんのかな？いける？これどれを開けるんだ？ん？ヘリ落としていい？無理か。無理だな。あ、これ勝手にその上まで行ってくれるんだな。よし、上げてやる。待っとけ。ほい、ふふふーって。おほほ、いるね。さて、おお、大量のソーセージが。お、足場になった。よし、行くぞ。こっから降りて大丈夫かな。降りるようになってたね。よし、ぶっ壊せ。やっぱ動物はね、自然が一番なのかな。ウサギ飼ってっていうのもあれなんだけどさ、どっちが幸せなんだろうね。どうした？お、なんでここにいる？ここは私有地だ。何が私有地だ、バカ野郎。バラバラにしてやる。髪の毛だけ浮いてんの超怖いんだけど。大丈夫か？あ、大丈夫かじゃねえ。そういうのじゃなかった。あ？何これ？これこっちでいいのかな？別にいいことはない感じがするな。よし、戻って。はい、ジャンプ。よし、行くぞ。衝突の後にいいか。これは。ほら、バカ野郎。止めろ。ティラノ、出せ。バカ野郎。バカ野郎って最近聞かないね。よし、行くぞ。これどっか行けばいいんだ。クルーの連中はどこに消えたって言うんだ。おお、船の後ろで水上スキーでもしてるんじゃないか。アメリカ特有のジョーク好きだな。クルーじゃないな。クルーじゃないぜ。お前らの命を奪うものだ。よし、行くぞ。あ、これ。おい、博士、何やってんだ。あ、いるんだこれ。なしで行ったのかこいつ。順路通りにやってくれ。これ解くんだよね。これやっと分かった。お、これ順番通りに押すんだ。前分からずにやってたわ。よし、これで開くか。普通じゃ開かないドアっていうのもさ、どんな仕組みになってんだ。よし、行くぞ。ついてきてないね。よし、組んで。おいで。なんでこれが登れないんだ。
ジャンプ力普通でもいけるぐらいのジャンプ力持ってんだからさ。よし、はい。え、ああそうか、そういうことか。ぶっ壊せ、すべてをぶっ壊せ。あれっていうかここにティラノいないんだ。だから問題になってんのか。はいよ。ん？破壊活動だよ。すげえ囲まれてんな。モテモテだね。これ取りに行こう。やったぜ。何の琥珀なんだろう。何待ってんのお前ら。死ね。おお、元気いっぱいだ。よし。あ、落ちるなよ。あ、こうか。長い腕が欲しかった。伸びる腕とかいいね。ゴムゴムだって感じ。おい、待て、触るな。はあ、やっちゃった。明らかに貨物の大きさとは違うんだ。ほら、お前の望み通り、ジュラシックパークサンディエゴだ。もっと大きな船が必要だ。うわーって感じだね。コミカルだな。あれをここに戻して捕獲するしかないわね。子供はどこにいるの？安全な施設にいる。なぜだ？どこの施設だ？子供を持ってくるしかないもんね。どうやって親を探す？叫び声のする方だ。うん、偉いね。おお、ピザよりこっちの方がいい。おいで、子供はこっち。これやっぱり何あ、これ肉を与えるのか。肉を与えるゲームだね、これ。ほら、肉だ。ほら、来い。ほら、肉だ。よし。いいね。おい、子供、危ないぞ。おお。大丈夫か、ティラノ。肉どこに投げるかな。俺は肉を投げることしかできない。おお、肉を俺は誰に投げればいいんだ。あ、君かい。ほら、肉だ。肉だぜ。タクシー止まんないだろ、こんな状況で。あれ？俺ちゃんと投げたよ。入んなかった。なんだ？逃げて。逃げろ。スピード落とさないと、おい？過ぎてるね。やれ。おい。そう。反対側に。おお、倉庫の反対側に何があるんだ。おわっ、
せ。こいつに乗せろ。ディレクスは、まだちゃんと追ってきてる。ちゃんとって。そりゃ来るだろう。実施だぞ実施。マルコム博士。なんだよ。一体何をしている。子供を返せ。返せってね。親の気持ち考えろよな。ああ、そこにいたのか。ほら、おいで。お、餌になってくれるのかい。待て、待て、助けて。初めての狩り。ロストワールド、ジュラシックパーク終わりましたね。やばいな、映画最近見直したばっかなのにまた見たくなった。こういうとこがいいよね、このゲーム。ってことは次は、ジュラシックパーク3だね。あんまり続けてやってもあれかなってことで、ちょっとね、またね、まあすぐにはやると思うけど、いろいろね、なんかやりつつ、やっていきたいなと。この生き物たちは、私たちの助けを必要としていません。私たちが身を引いて、自然を信じれば、生命は必ず、道を見つけるのです。すごいな、文化的というか文明的な。せまたこれか。これやったな一回な。でエンディングは全部これなんだね。全部なのかわかんないけど、ジュラシックパークシリーズはこれなんだ。トロゴドンってなんだ。でかい鳥かな。このヘリの感じは、これはあれか、ロストワールド。あれ、ロストワールドこんな感じなんだ。ここ初めて見たぞ。はい、ということでね、またジュラシックパーク3やっていきたいと思うんですけど、今回はこの辺でね切りたいと思います。それではご視聴いただきましてありがとうございました。次回、まあまた別の機会、もしくはまた次回もよろしくお願いいたします。